はいどうも、マナマンです。マイクラブ、今週はですね、こんな感じですね。まあ、カラスコは、D なので、ここにカンドレバが来て、まあ、前線の選手は調子普通以上確定かな。ですね。まあ、これで、やっていきたいと思います。では、早速試合の方やっていきましょう。ジョン・カビラです。さあ、北澤さん、よし、ではやっていきましょう。よろしくお願いします。連勝記録。このゲームで勝利を収めれば11連勝いけるかどうかやね。まあ今日もファンは期待してますよね。個人的にはちょっと見てみたいですよね。それでは今日のゲーム、相手の人がなマナーレベルが A だったんでちょっと怖い気がしますけど、点を取った瞬間クリスチアーノ・ロナウドですね、はい、スピード乗った時のドリブルとトリッキーなペイント、はい、そしてやはりゴールに向けた集中力ですよね、あとはフリーキックも魅力的なところですよね。そうですね、相手にしてみれば当然抑えておくべき選手でしょうね。サイドを縦に出るか、もったいね。いやー取ってほしかったな今。マンチェスター手元の情報ではワンツーパスでの崩しが得意なチームとあります。これについてはどう対処すればいいんでしょうか。まあ、マニュアルでパスしてくるんかっていうね。相手がワンツーを使うタイミングなんて正直わからないですし、使ったと思ったらもう抜かれてしまいますからね。他の味方のカバーは間に合わないと思ったら、ね、オフサイド自分でマークについてって出されないです。出てますね。効果的ですよね。あ、こっからクロスはないと思うからね。サイドのスペースを使います。いいとこ入りますよ。ヘペックからメッシ、どうだ、あぶね。お互いの意図完璧というヘッドでしたが、合わせてくるな、やっぱり怖い、ね、クロスは怖いなんですけども、ボールの出所、はい、そして決定的なシーンを作り出すこのゴール前、まあ、メッシじゃ勝てないからな、しっかりとしていかなければいけませんよね。ファウルかよ。なるほど、今のチャンスはものにすることができませんでした。チャンスだ、よし、中に、あーっと、あ、でも通った。まあメッシじゃね、無理だろう。これは怖いな、これは怖いよ。おい、ナイス。ちょっとパスが弱い。オッケー、マイボー、あれ？うわ、中使われるか、キーパー、オッケー。これ絶対勝てないもんな。カバーに使ってもよかった気がするけど。あー、やらかした、危ね、相手もやらかしてる。縦にボールを入れます。オフサイド、うーん、ギリギリでしょう。出てましたかね。やっぱりスペース見つけるのがうまいですよね。そうですね、上がなかったら決定的な形になってましたからね。はい、強い、ロナウド強い。ボールを受けて、危ない、ジコル。アレクシス・サンチェス、オッケー、縦でスルーパスを出す、抜けた。とりあえず外に逃げつつ、ちょっと無理じゃないか。お、通った。トリクロース、くそ、シュートまでいけねえんだが。バルセロナとしてはちょっと中盤で苦戦しているように見えますよね。まあこれやばい、フリーだ、危な。危な、めっちゃ危ない、焦ったわ。裏に味方を走らせる、エリゼウ、バルセロナ、これはスローイン、ボールを受けます、トニクロース、よし、コンカチャンス。さあ、ルイス・スアーレスへ、うわ、これはわずかに右でした。いや、こ
ここ勝てねえな、ロナウドのとこ。イグアイン、ロングフィードで狙う。うん、ナイス。インターセプト。イグアインからのパスは通りませんでした。トニクロース、裏へのスルーパス、シュートレッジです。よし、よしよしよし、よし、いいね。先制、バルセロナ。来ましたよ。うわー、ちょっとこれはギリギリでしたね。ダイン際の駆け引きから、中空いてる、オフサイド、オフサイド、危ない危ない。スルーパス、縦に入れたボールもね、もう何かこうボールを奪っていくぞ、テンパってる。スルーパスですよね。そうですね。おお、よっしゃー、キーパー出してくれてありがとうやな。バルセロナ、いいよ。バルセロナ立て続けにゴールを決めてきます。絶妙なタイミング、ライン際の駆け引きからゴール。オンチャで今回3連勝のやつやから、まあ、負けるまではできないね、引き分けとか連勝記録が止まるまではちょっとやめとこうと思うんですけど。さあバルセロナ着実に得点を重ねていきます。2対0。いや、こうやって追加点が決まることは全体的にチームが、いやー、ちょっと反応がダメか。お、取れる。非常に意味のあるゴールと言えるんじゃないでしょうかね。うわ、あと1点、あと1点。くっそ、無理か。チャンスだ。スルーパス。ルイス・スアレス。こぼれ球、無理か。コーナー、コーナー。さあ、ラストプレーになるのか、前半。これぐらいかな。さすがピケー。このパターンなんか最近めっちゃゴール多いよね。バルセロナ立て続けに得点が決まります。いいですね。おい、前半終了です。15分間のブレイクの後セカンドハーフに入ってまいります。これはギブアップもらえるんちゃうかな。 OK。最近ピケめちゃくちゃゴールしてくれるよね。なんかそこまでコーナーで点取ってるイメージはなかったんですけどね。あれ、得点ってどうやって見るんだったっけ。見れなかったっけ。これか。でも7ゴールしかしてないな、コーナーキック。最近の動画で結構取ってるからね、3点か4点取ってるから。なんかここ最近覚醒しましたね。いやー、ちょっと連勝記録はほんと続いてるんで、どんどん伸ばしていきたいと思いますね。ちょっと今回は短い動画になってしまいましたけど、今回の動画はここまでにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。